こんにちは、ルイズボートヤードです。さて今回はソフトシャックルの作り方ということなのですが、3つの内容に分けて進めていきます。1つ目に使用するロープの材質の解説です。2つ目にソフトシャックルの作り方。3つ目にアイスプライスの作り方。アイスプライスというのはロープの末端にループを作る編み込む技術ですね。まず材質の解説なんですけれども、なぜ初めに解説をするかということなんですけれども、ダイニーマーって聞いたことあると思うんですけれども、詳しくはよくわからないっていう人多いんじゃないかなと思います。なんか特殊なものっていうイメージだったり、ソフトシャックルだったり、ウインチ等のワイヤーなどの代用として使ったりとか、かなりハイストレスな使い方をするものなので、やはり正しい使い方を理解する必要があるのかなと思ったので、解説をしようと思いました。この材質ですね、 UHMWPE ウルトラハイモレキュラーって分子のことですね。ウェイト PE、 日本語で言うと超高密度分子ポリエチレンといって、こう聞くとなんだかえらい難しそうなものだなというふうに聞こえるんですけれども、実際のですね利用については別に難しい特殊なものではないです。今流行りのですね釣りをする人は PE ラインというのを使ったりとかすると思うんですけれども、これ同じものですね。 PE ラインの PE っていうのはポリエチレンの PE を使った、PE ラインです。特徴の一つとして結ぶと強度が著しく低下する、あるいは結び目が滑ってしまうということで、結んで使うことができない、ノットを作ることができないですね。なのでスプライスという編み込みの技術が必ず必要になってくるんですけれども、このスプライスがですねとても簡単です。それがこのロープの特徴と言ってもいいぐらいだと思います。なのでですね、この動画を見ていただければ必要なテクニックが身について、より身近で扱いやすい実用的な存在になるかなと思いますので、ぜひ最後までですね参考にしていただければと思います。一応 Amazon のですね商品説明のところには破壊強度7700ポンドと書かれています。こちらのロープですね、7700ポンドっていうと 3.5 トンに値します。僕の指ぐらいの太さがあるステンレスのシャックルなんですけども、これのウォーキングロードが 0.8 トンで、ウォーキングロードっていうのは使用限界なので壊れる限界とは違うんですね。シャックルだと使用限界というのは破壊限界の5分の1目安とされていますので、これが 0.8 トンが使用限界なので4トンで壊れるぐらいの値ということですね。でこちらのロープが壊れるちぎれる限界が 3.5 トンということなので、この太いステンレスのシャックルが 0.8 トンで、こちらが 0.7 トンという、一応参考ということで、ほとんど同程度の強度を出すことができる。 Amazon でですね15メートル、2000円ぐらいで売られています。僕が買った時はですね1500円ぐらいで買ったと思うんですけれども、用途としてですね電動ウインチ用ロープみたいな感じで売られています。でだから僕ちょっともう使っちゃったんでこっち側切っちゃったんですけど、片側は合いになってシンブルが入っているような感じでした。でこれが径がですね 6mm で、Amazon の商品説明を見ると破壊強度が7700ポンド、これが約 3.5 トンですね。で材質が分子ポリエチレンと書かれています。分子ポリエチレンという素材なんですけれども、ですね、この強度が正しかならば、おそらくいわゆるダイニーマーという商品に代表される繊維かなと思います。超高密度分子ポリエチレンとか高分子ポリエチレンと呼ばれるもの、英語で言うとウルトラハイモレキュラーっていうのが分子ですね。ウルトラハイモレキュラーウェイト PE ポリエチレンですねとか、ハイモレキュラー PE、HMPE 高分子ポリエチレンと呼ばれるような素材です。でその中で一番有名なのがダイニーマという商品なんですね。これドイツと日本の企業が開発した商品名なんですけれども、日本名だとイザナスという商品で売られているんですけれども、
これがですね、もう第2マが一番有名なんで、この高分子ポリエチレンの代名詞みたいな名称になってきてると思います。この動画ではですね、以降、高分子ポリエチレンと呼ばせてもらいます。この高分子ポリエチレン繊維ですね、特徴はまず高強度ですね。とても強度があります。例えば、今までですね、一般的に使われてきた高強度ロープ、ナイロンのおよそですね、3倍ぐらいは、強度があります。ナイロンだと 6mm で、1トン。6mm で1トンもかなりの強度だと思うんですよね。で、実際ナイロンってやっぱかなり高強度のロープの部類です。高強度の繊維でいうとアラミド繊維なんていうのがありますけれども、防弾チョッキとかに使われる、それでナイロンの倍ぐらいですね。でこれがナイロンの3倍なのでやっぱりさらに強い、繊維になります。で他の特徴としては、伸びが少ないですね。ナイロンなんか結構伸びるんですけども、これはほとんどですね、通常のロープに比べると伸びがないです。で非常に軽いですね、水に浮くかなり軽量になります。あとはですね、耐候性が良いです。これはこの商品が果たして良いかどうかわかんないんですけども、第2マですとかなり耐候性も良くなってます。通常ポリエチレンっていうのはそんなに耐候性の良い素材ではないと思うんですけれども、この辺高分子とか、分子のその辺の製造の過程なんで、この高密度ポリエチレンというのは比較的耐候性がいいんじゃないのかなと思います。で次の特徴としてはよく滑りますね。なのでこれヨットとかで使う場合、普通にこういうただの金具とかにこうやってもかなり滑るんで、ここに滑らして使うことができるというような、逆に言うとですね、これは結ぶことができませんというのは、滑るんで結んでも滑っちゃうんですね。あと熱に弱いんですね。熱を加えると変形してしまう、伸びてしまう。なので結ぶと滑って摩擦熱が起きて、ちぎれてしまうというようなことが起きるんだと思います。熱に弱いんですけど、でもこれ炙ってもね、末端処理みたいな溶けたりはしないんですよね。他のナイロンとかポリエステルとかのロープだったら炙ってこうね、ちょっと末端処理できるんですけど、これは全然炙っても全然末端処理できないです。なのでこれらの特徴があるので、これまでですね、一般的に使われてたのは、ロープとかワイヤーの代わりですね。もうワイヤーと同等の強度伸び率なので、ワイヤーの代わりとしてそのまま使える。でもワイヤーに比べるとすごい軽いので、その辺の用途に合った部分に使われた。あとはロープとして使う。で最近はですね、この高密度ポリエチレンを生地として使っているのが結構登山用品なんかで出てきてるんじゃないのかなと思います。ネットで結構出てくるのがスケスケのザックですね。もうすごい繊維薄くて中身が透けるようなザック。登山の場合やっぱり軽量かつ強度がある。で薄いともう畳んだ時にすごく小さくコンパクトにできるんで、すごくその辺は登山の用途として合っているんじゃないのかなと。まだザックとか靴とか、そういう生地としてですね結構使われてきているようです。なので今後ですね、もっとですねいろんな用途に広がっていく可能性もあるのかなと思います。ですね、今紹介した特徴はあくまで第2マの特徴と言えます。なので今回使用するこの Amazon で購入した高分子ポリエチレンがですね、その特徴に当てはまるかどうかっていうのはやっぱり、ノーブランドのものなんで定かではないですね。これが果たしてその高分子ポリエチレンかどうかというところもはっきりとは言えないですし、特徴としてね、こうライターで炙った時に溶けたりはしないんで、ただのビニール紐ではないとは思うんですけれども、そのあたりですね、だからご利用するときに、安全に関わるような強度を必要とするような場合というのはやっぱり、ちゃんとした第2マを使った方がいいと思います。さて、では今回はですね、これでソフトシャックルをまず作ります。で、道具もですね、そんなに特殊なものが必要ないですね。マーキングするマーカーと、
あとよく切れるナイフ、カッターナイフも僕ちょっとこれ切れなくなってきてるんですけど、刃は新品のよく切れるやつの方がいいです。というのは繊維をばらけさせるとね結構厄介なんですよね。だからスパッと切れた方がいい。そしてもう一つですね、これが特殊なスプライスツールになるんですけども、スプライスフィードとかって呼ばれるものなんですが、これ僕が自分で作った100均で買ったストロー、結構なんかね繰り返し使えるストローみたいな硬い材質でできたストローですね。それを斜めに先っちょカットして、で後ろの方はですね半分落としたというかで、ちょっとここV 字に切り込みを入れて返しを作ってあります。でここにこの末端を入れて、でここに返しがあるんでこう抜けなくなるんですね、引っ張っても。こういう風にして使うみたいな感じです。こういう風にですねストローで簡単に作ることができると思います。で気をつけないといけないのはちょっとでもこう引っかかりがあるとここの繊維に引っかかるんですよね。でこの繊維っていうのがその毛糸みたいなすごい細い繊維なんで、それに引っかかるとどんどん繊維がばらけてきちゃうんですよね。そうするともうどんどん作業が厄介になるので、できるだけ引っかかりがないように、僕切った後先っちょとかはちょっとライターで炙って、丸く潰したみたいな加工をしました。この高分子ポリエチレンのスプライスで大事なのは繊維をばらけさせないことなんですね。だから新品状態が張りが良くて一番やりやすいです。途中でやり直しとかをするともうどんどんこの繊維の束がですねばらけてきたりとか柔らかくなってきたりとかしてやりづらくなります。最悪このフィードなくてもできなくはないです。この末端にですねセロテープを貼って、作業することも、ちょっとやっぱりセロテープだと端っこのとこが引っかかったりしてやりづらいんですけど、最悪ない場合はそれでできなくもないです。あともう一つですね、最後にペンチでちょっと締め込む作業があるのでペンチも必要になります。それと定規ですね、長さも測るので定規も必要になるかと思います。それでは早速ソフトシャックルを作っていきましょう。このロープがですね2000円で15メートルなんで75センチだと20本作ることができます。なので1本100円という計算になりますね。で一応この75センチに印しておきます。で半分にします。でこっちの折った方ですね、ここにこのスプライスのストローを入れてこっちがループにします。末端ではなく本線の方ですね、本線の方に印をします。後で調節できるのでそんなに神経質になる必要はないです。と3箇所目の印がですね、先ほど印した末端側の本線から本線側の方に15センチのところに印しておきます。の末端側ではなく本線側ですね、15センチの位置で、ここのループ側の方に印したところにここを少しこうギュッと潰して、そうすると繊維が結構ばらけて隙間ができます。でこの隙間にでここ繊維をですねばらけさせないように気をつけながらできた隙間にこのフィードを入れていきます。でフィードをですねこの繊維のこの束の中に入れていきます。でこの束こういう風に押してあげると中に空洞中空状態になってできるので、そのようにしながらこう押しながら入れていくっていう感じですね。でこっちのフィードのお尻にこの末端を入れてあげます。で一応返しを作ってあるんで引っ張ったら抜けないんですけど、最悪返しなくてももうこのまま持ちながら入れていけば抜けることはないです。でこれを
繊維に引っかからないようにですね、気をつけながら入れていきます。で、ここの先ほど印したもう1点の中間の印ですね、そこから出します。で、ここ引っかかりがない場合は、ここギューッともう紐だけ入れてあげれば先から出てくるんで、ここのだからストローだけスポッて抜けないようにちゃんと末端の繊維を押さえて出してあげる。そしたらよいしょ、この本線側の中に末端側が入って出てきます。もうこれで半分ぐらい終わりです。で、もう少しですね、ループをこの、ペンサイズのループにして、ここでね、ループのサイズ調整できるので、最初の印のところはそんなに神経質にならなくていいということですね。で、この外側のかぶした部分をちょっと押さえながらギューッと引っ張ってしごきます。これがだからまっすぐにされた状態で、この状態でループがこれぐらいのサイズになったらいいんじゃないのかなと思います。最終的にこのループがこう入れて、で締め込んだ時にこういう風になるわけですね。なのでこれぐらいのサイズにしようかなと。で、今一応ですね、もう一度サイズを測ってみたいと思います。37センチ5ミリぐらい縮まったっていう感じですかね。ただ位置的にですね、ここちょうど半分に折りたたんだ時に、同じ位置だったポイントが結構2センチちょっとぐらいずれていますね。なので本線の方がやっぱかぶしてこう膨らんだ分短くなったという長さの関係に変わってきてます。ここまで非常に簡単ですよね。この時だから注意しないといけないのは、繊維に引っ掛けない、繊維をばらけさせないということです。そこだけ注意してください。そこを引っ掛けたりとかすると、もう仕上がりも悪くなるし、当然強度も落ちますし、時間もかかってくるということになります。では次にここまでできたら、この分かれ目のところですね、ここの後ろにコブを作ります。で、今回は簡単に作れる8の字結びでここにコブを作ります。で、結び方は結構ここの末端側の方にですね作るようなイメージで最初結びを始めた方がやりやすいかなと思います。で、8の字結びはよいしょ、こういう感じのループを作る。簡単な8の字結び、わからなかったら調べてください。よいしょ。で、ここが先ほど印したところですね。ここのちょうど後ろになるぐらいの位置に、よいしょ、合わせて、コブを作っていくと。で、変な重なりにならないように、綺麗に結び目ができるように、よいしょ。で、締め込んでいきます。で、この結び目大事なのはしっかりとですねテンションをかけて結びます。なのでよいしょ、このループ側の方でもですねどこか体重をかけて引っ張っても大丈夫なようなところに固定してください。で、ここでよいしょ、ペンチを使って、こっちの末端側の方はペンチで掴んで、で、本線の方は自分で掴んでギュッと体重をかけて締め込んでいきます。ギュッと締め込みながらこう触るとですね緩かったりするんで、こういうところがしっかりと
固く結ばれるようにギュッギュッとしごきながらテンションをまた何度かかけながらしっかり結んでいきます。かなりですね、しっかりと体重かけてギューッと締め込んだ方がいいです。で、あとはですね、ここをカットします。で、この高分子ポリエチレン、ライターで炙ったりとかする末端処理ができないんで、気になる方はこの辺紐でぐるぐるぐるっと縛った糸で縛った方がいいかなとも思います。こんな感じで、多分これ使うとどんどんここばらけてくるとは思いますので、1センチ短くなってるんで、ほとんど75センチ、74センチぐらい結局使った計算になります。ここの長さ見ると21センチぐらいになってますね。で、実際、ループにしてみると、こんな感じ。直径にすると6センチいかないですかね。5.5 センチぐらいの内径のソフトシャックルができました。これでソフトシャックル完成です。今回ですね、ここ、コブの部分8の字結びにしました。で、海外のですね、ソフトシャックル自分で作ってる動画なんかで、この8の字結びの強度がどうなのかな、滑らないのかな、みたいなのを結構プレス機を使ってですね、実験してる動画なんかもあって、その動画を見ると、滑りはしなかった、問題なかったという結果にはなってました。心配な方はですね、あともうちょっと見た目も綺麗にね、いいの作りたいなっていう場合は、ここダイヤモンドノットというですね、もう丸いコブ、本当に球状のコブを作るダイヤモンドノットというものがあります。そちらの方がですね、見た目も綺麗で、強度的にももうちょっと安心して使えるものができるんじゃないかなと思いますので、そちらが興味ある方はダイヤモンドノットで調べていただいて、その結び方でやっていったらいいんじゃないかなと思います。次はですね、アイスプライスを作っていきます。この高分子ポリエチレンですね、結んで使うことができないんで、やはりですね、こういうアイスプライスというものが必要になってくるかと思います。こちらも非常に簡単なんでですね、すぐできます。まず長さですね。これが 6mm のロープなんですけれども、6mm の場合はですね、この中に入れ込む部分がですね、50倍なんで、6530で30センチ中に入れ込んでいきます。ので、30センチのところに一度印をすると。で、I のサイズを決めます。30センチ中に入れ込むんで、30センチのところがこうではなくて、中に入れ込むところですね。で、ここぐらいを、これぐらいを I のサイズにしようと決めたら、またこの30センチ測った部分と設置している部分に印をします。で、この本線側、今印したところに真ん中にフィードを入れていきます。で、今回はフィードを貫通させます。繊維に引っかからないように入れて、でですね、これ注意したいのはですね、これが12本の繊維の束なんですけど、だから6本6本に中間にちゃんと入るように貫通させます。で、ここ繊維を入れ込みます。次ですね、今度、入れ込んだ末端側の方ですね、ここによいしょ、また入れたちょうどのところ、ここ愛のループのサイズが決まると思うんで、そこを自分で慎重に選びながら、ここポイント決めて、ここもギューッとやって、向き的には今こう入れましたので、今度こう入れていきます。
で、また、6本、ちょっとこれずれましたね。なんで、1本こっちかな。この両方6本6本で同じところに入るように入れます。でですね、ここがですね、ロープの長さによってちょっと作業の内容が変わってきます。もしこれが短いロープだったら、ここの末端をですね、こっち側に入れていけばいいんですけれども、今ロープこの末端長いので、ここから入れていけないので、その場合はですね、これここを逆から入れて、で、こっちの先ほど末端側の方をここに入れ込みます。で、こういう状態を作ります、まず。で、今入れた側を全部もう入れ込んでしまいます。で、ぐるっと回して、よいしょ、返すような感じで。で、またここに、よいしょ。そんなにギューッとやらなくていいですけど、ここに穴ができるようにすると。で、今度この穴に最初に作ったここの間のループの部分を入れ込んでいきます。これちょっとギューッとしっかり先端引っかからないようにして、で、ここの穴もですね、あまりブカブカにしすぎると後々ブカブカになるんで、あまりやりすぎない、ギリギリ入るぐらいにして、でも小さすぎると繊維が引っかかるんで、その辺のサイズで、ぴったりのサイズで、ここにループを入れちゃいます。よいしょ。で、全部入れて抜きます。そうすると、よいしょ。あら不思議、よいしょ。出来上がるわけですね。これ今の状態ちょっと緩めて見てみると、こういう状態になっています。お互いの方に入れ込んだっていう感じですね。これ末端、最初本線側の方に末端を入れ込んだら、今度末端側に本線が入っている。お互いの方に入り込んだという感じです。で、これをギュッと。実際に愛を使うときにテンションかかると思うんで、テンションかかった状態でこういう風になるのかなと。で、この状態で末端側の方の先にですね、2つ揃えた末端から5センチの位置の本線のところに印をします。で、今からですね、これをこの末端を本線側の方に中に入れ込んで、ここから出すような感じになります。ここにもどっから入れようかなと印をして、で、ここもギュッと隙間を開けます。で、ここの中にフィードを、で、今度は貫通させるんではなくて、フィードを中心に入れ込んでいきます。で、忘れないように末端をですね、フィードの中に入れておきます。で、一応これ返し作ってあるんですけど、返しなかったりとかしたら、ここスポッて抜けたりするんで、結構奥まで入れて、で、よいしょ、ここ抜けないように気をつけながらですね、中にギュッとっていうか、スッと、引っ掛けないようにですね、ここを緩めながら、で、先ほど印したのがここなので、ここまで入れていきます。で、印のとこまで来たらそこから出します。で、入れるときにね、こうスポッて抜けないように気をつけて入れていきましょう。で、ここまで入りましたら、今度はですね、ここの今抜いてきた末端側の方ですね、この繊維がですね、12本でよってあるので、分かりやすくするために12センチでちょっと今、印して、で、要はですね、ここの部分をですね、テーパーにしたいと思います。
このままですね中に全部入れ込んでしまうと、この末端のところが中に入ったら急に段差がついてドンドンってなるんですね。それをなくすためにこの部分にテーパーを作る。なのでここ今印した12センチのところから1本ずつ出していきます。でここをですね1本ずつカットしていくんですけど、12センチで測ったんで1センチずつですね末端の方に伸ばしていくような形で1本ずつ切っていきます。それを考えながら抜いていけばいいと思います。こういうことですね。一回全部抜いてから切ってもいいんですけれども、今一番12センチで印したところで1本切ります。でこの切ったところから今度また1センチずらして切っていく。それを全部末端までやっていくということになります。こんな感じでテーパーにカットしました。でカットしたらこの今入れたところをギュッとしごいて伸ばしていて、でここをですねたわみができないように気をつけながらここを押さえてギューッと。はい、これで出来上がりです。ここ今テーパー作ったところがですね綺麗にテーパーにして中に入っていったかと思います。テーパーすることによって、強度的に、いきなりここで強度の変化があると、ここが弱点になるかと思いますし、破断する何かきっかけになってしまうかと思いますし、ヨットなんかでですねどっかこういうところに入れてスライドさせて使うみたいな用途の場合にはそこが引っかかったりしない、スムーズにスライドするっていうことにもなりますので、テーパーにした方がいいかと思います。ということでですね今回、ソフトシャックとアイスプライスやってみました。いかがだったでしょうか。かなりですね簡単なですねスプライスなんじゃないかと思います。なので今までですねロープスプライス全然やったことないという方でもですね入り口としてもですねすごくいいんじゃないかなと、面白くて、何か作った結果がですね、できてっていう楽しみができるかと思います。でなおかつですねすごく高強度なですねものができるので、いろんな用途に活用できるかと思いますので、ぜひ皆さんも、やってみてください。楽しんでみてください。ご視聴ありがとうございました。